よいしょ。
セーターのクッキー。どうやってやったの？これなんか型抜きでやったんだって。セーターのクッキーにする？それともこの型抜きセーターだよ。ほら見て。可愛くない？模様があるの。いつも本に載ってたの。綺麗なつくしだね。
ないいない。あ、上手。
さそう。ねえ、今日はあったかいね。ねえ。今日のいちごジャムは色きれいになった。ご飯食べたきます。いただきます。いちごミルク。ルルちゃん、背中。ルルちゃん、ルルちゃん。袋の中に入ってたよ。ー。